はい、どうもことです。じゃあ今回はワンオクロックのクロックストライクスの解説をしていきます。チューニングは全弦半音下げですね。途中タブ譜出しながら解説していくんで、よかったら最後までよろしくお願いします。結構全体的にシンプルな楽曲なんで、初心者の方にもおすすめです。じゃあ早速、イントロからやっていきたいと思います。はい、じゃあ A メロですかね。歌い出しの部分からやっていきます。タブ出しながらゆっくり弾きます。はい、これの繰り返しですね。3弦、4弦、5弦の3つの弦のアルペジオで弾いてます。3弦4フレットと、4弦の2フレット、これはずっと固定ですね。で、初め5弦の4フレットを押さえて、この3つで、次離して中指を、この3つで、最後は人差し指で、5弦の2フレットも同時に押さえてます。これの繰り返しですね。で、多分ギター2本鳴ってて、右耳の方から1オクターブ上の高い音聞こえるんで、それが同じですね。これちょっとかなり開くんですけど、こんな感じですね。これの繰り返しです。基本的には初めのアルペジオと一緒なんですけど、途中この2弦12フレットと4弦の7フレット、5フレット差あるんで、この開くのが、まあ、押さえ方のコツとしては、この左の親指をなるべくこっちに寄せて、もうこの辺にいます、親指。こっちの方にやっちゃうと、もうかなり指が開かなくなるんで、なるべくこっちにずらして。で、もう次サビかな。じゃあちょっとサビやります。ゆっくりタブ札しながら弾きます。はい、これ結構シンプルなパワーコードですね。まあ、特に気をつけるところないんですけど、パワーコードプラスオクターブ上の音も押さえて音圧出してます。この2本だけじゃなくて、プラス小指で押さえてます。小指のお腹で上の2本ミュートして、一番下は僕中指でミュートします。はい、結構ね、この2つ弾ければほぼいけると思うんですけど、最後ちょっと途中の間奏の部分をやって終わります。これ、ね、かなりクリーンで弾いた方がいいんですけど、まあ、ちょっと歪ましたまんまやります。まあ、これも結構シンプルですね。一応僕この押さえてる弦だけ狙って右手は弾いてます。なるべくこの押さえてるこの指の先っちょで、この1個上の弦ミュートしたり、でこの右手のお腹で低い弦は全部ミュートしてます。はい、はい、じゃあこんな感じで終わります。結構シンプルなんで、結構短い動画かもしれないですけど、まだ下の概要欄に僕のブログと、あと SNS のリンクとか貼ってるんで、最後覗いてみてください。じゃあぜひ最後に高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。
ではまた。